はい、フナパンでーす。牧場物語、オリーブタウンと希望の大地、スペシャル、遊んでいきたいと思います。よろしくお願いいたします。久しぶりにですね、牧場物語で遊んでいこうと思います。牧場で生きる幸せをプレイステーションでというところで、はい。あ、難易度が2つあるんですね。優しいモード、普通モード。なるほど。お金が稼ぎやすいとか、体力が減りにくい、仲良し度が上がりやすい。なるほど、なるほど。まあ、普通で良さそうですね。もうローディング時点から可愛らしいですね。ひよこさんとアヒルさんが、アヒルさん？ニワトリさんだな。オリーブタウン、昔おじいちゃんが仲間たちと開拓した町。子供の頃に聞かせてくれた仲間たちとの話はどれも輝いていた。大人になったらオリーブタウンに住むのがずっと夢だった。ニワトリさんとアヒルさんは可愛いですね。いきなり？見た目を決める。これで、いいでしょう。早速始まるのかな？あ、次はバイク。バイクはあれだな、なんかピンクの方が可愛らしいっすね。なんかこういう感じがいいな。この色にして、バイク使えるんですね。どこまで走るんだこれ。そんなに遠いのか。もう次また明るくなるんじゃないかっていう。あ、オリーブタウンね。あ、オリーブタウンに向かってたんですね。なるほど、なるほど。あ、バイクの色と桜の色が、桜でいいですよね。ピンク色のは。でもバイクは壊れちゃったと。何かね、君は、もしかしてそのバイクで来たのか。こんなピンク色のバイクとピンク色のヘルメットつけてるのに、いいえ、違いますって、こんな。そんな偶然ないでしょう。いいえ、違いますで、ちょっと行きましょうかね。もうちょっと壊れちゃったんで。いやいや、嘘ついちゃいかん。そのくらい見てわかる。そりゃそうっすよね。それにしてもご苦労なことで、それでバイクはこんなことに。心配をいらん、バイクの修理はわしが手配しよう。いいですね。道具屋のクレメンスって男に預けておく。後で取りに行ってくれ。ああ、それで、君の名前は、
上主の名前をうなパンでよろしいですか。変更できません。はい。はて、聞き覚えがあるな。もしかして君の誕生日、あれじゃないかな。月までは選択できないですね。夏の13日の金曜日。よく覚えておりますね。そんな、知ってる人なんですかね、このピクトルさん。20年前に生まれた愛らしい男の子。あれ、女の子。知らないじゃん。この子20歳？そうそう、男の子。目の前にいるのに、これは失礼。いやいやいや、あいつの孫が訪ねてくるとは。北前案内してあげよう。君のじいさんが手塩にかけた牧場がある。あ、牧場があって来たんですね。まあでもいつも通りボロボロと。どうした？本当にここは牧場なのか？と言いたげな顔だな。俺でも君のじいさんがいた頃は牧場、牧草輝く綺麗な牧場だったよ。牧場の名前は何だったかな？じいさんから聞かなかったが、この牧場の名前、決めていいんかい？じゃあ、うなぎ牧場でいきますね。そうそう、うなぎ牧場。興味があるか？それならわしが基本的なことだけ教えてあげよう。これを渡しておこう。牧場を開拓するための道具だ。見ての通り、今は荒れ放題の牧場だが、その道具で素敵な牧場に変えてほしい。なるほど。アイテムバーは右左で選んで、選んだ状態で四角を押すと使うことができますよと。手に入れたアイテムはカバンに入りますよと。開拓するときは木や石には注意するんだぞ。石や木には特別な道具が必要なんだ。石にはハンマー、草には鎌、木には斧ですね。はい。慣れないうちは戸惑うかもしれんが、徐々に慣れていけばいい。そういうことですね。疲れてきたらテントの中にある寝袋を使ってくれ。一晩ぐっすり眠れば疲れも取れるであろうと。一回寝ると体力回復して進行状況が自動で保存されて翌日になると。はい。教わったことはメモしておくといい。そうすればテントの中のノートからいつでも確認できるぞ。まあメモをしておけということですね。うんうん。なるほど。左上にありそうですね。ここまでは大丈夫かね。わからなければもう一回教えるぞ。大丈夫と。さて、まだ説明することはいっぱい教えてくれますね、この人ね。今日のところはこれくらいにしておこう。まずは今日覚えたことを試してみるといい。そうしたら明日作物の育て方を教えよう。あ、そうそう、わし、この町の町長なの。町について気になることがあったら、わしに言ってくれよ、と。町には他にも住人がたくさんいるから挨拶して回るといい。君も早く顔を覚えてもらいたいだろう。それじゃあ、まあ、知った。春の月一日。ちょうどお昼ですね。で、3000円貯まった状態からのスタートと。道具袋から道具を出し入れできますよと。必要な時に道具袋から取り出したり、必要な時は道具袋にしまったりして便利に活用しましょう。
動物ノート、鳥ノート、乗り物ノート、はあ、はあ、図鑑ヘルプ、ヘルプですかね、さっきのはね。これ保存か。はいはい。ラジオでは天気予報を聞くことができますよと。今日は晴れ。明日は晴れ。明後日も晴れ。なるほど。二日間、わかるのか。新たに特別な場所、黄昏の島に行けるようになりました。自宅の横にある船に乗って新しい土地へ行ってみましょう。船に乗って新しい土地へ行ってみましょう。横にある船に乗って新しい土地へ行ってみましょう。いっぱいありますね。あれけど道具は？道具？ん？あ。これ360度回らないんですね。なるほど。あれで、なんか道具、なんか斧とかどうこうとかなんか言ってちゃったと思うんですけど、でも寝るか、なんかノート見るぐらいしかないですもんね。やってみるといいとかって言いながら、道具がないから何もできない。けど赤貝とか拾うことは可能と。R1 で、あ、なるほど。あ、収穫もできるんですね。なんかいたな。いなくなったけど。あ、ここも収穫できると。あれですね。L1、R1、どちらかを押しながら歩くと、斜め歩きができないという。なるほど。修復する牧場に壊れてしまった施設が至るところにあるんだ。材料が何も足りませんと。じゃあもう、やっぱなんかいますね。あ、これもそういうことか。材料を使用するか、お金を、なるほど。ということはまだ道具をもらってないんで、道具も欲しいっすね。お？じゃあ仕方ないのか。街の人とお話をして今日は終了なんですかね。街で特別な交流ができるようです。どうやら不思議なことが起きているとか、街の子供たちと仲良くなり、街を一定以上発展させてから、街で子供たちに話を聞いてみましょう。まあ、ドラえもんと同じで、まあ、いろいろ話をしたらイベントがっていう感じなんでしょうね。で、ここは動物屋と。あ、ちゃんと営業時間と定休日もありますね。牧場を継がれるんですか？素敵ですね。そんなにずっと
なんか踊られてもちょっと困るんですけどね。私ブリジットです。動物の扱いには慣れてます。あ、さっきの音符で仲良くなるんですかね。ログハウス、あー、乗り物ペットもあるんだ。でこっちはパトリシアさん。あなたはウナパンさんよね。動物やってるの覚えておいてね。動物、鳥を飼う、動物の種付け、鳥の種付けやめる。なるほど。まあこういうとこは何にも。お、何にもなさそうっすね。座ることはできるけどっていう感じかな。料理する、できるんだ。作ることができる料理がありません。またなんかレシピを覚えて作るとかっていう感じですかね。調べる。あ、あれです、あれです、あれです。はい、もう一回話しても、何度も話してもダメっすね。そこまで仲良くはならないと。あ、やっぱりここの横で見れるんですね。ここは雑貨屋ですよと。種とか苗とかを販売してますと。まさかこことかに斧とか。あなたがうなパンね。私アンジェラ、家族で雑貨屋を切り盛りしてるわ。種、苗、おやつとか、材料、あ、ここで買って修復とかもできるかもしれないですね。家具も買えると。ちょっと斧欲しいんですけどね。いや、そうか、うなパンがさっき町長から聞いたよ。俺はジャック、雑貨屋のジャックだ。よろしくな。牧場生活にまつわる様々な行動をするとスキルのレベルが上がり腕前が上達します。レベルが上がると特性を身につけたり、新しいクラスレシピを習得できます。いやいや、渡す、あー、これをこれちょっとやだな、渡したくないな。これもおそらくあれですよね、なんか嫌なものを渡すと仲良し度が下がるとかなんかあるような気がするんで、まあ、とりあえずちょっとお金を貯めつつ、まあいいアイテムをちょっと手に入れながら、でそっからちょっとずつ仲良くなっていくみたいな流れでやっていくのがいいのかも。ちょっとそこら辺はちょっとやりながら決めていきましょうか。でももう2軒行っただけでも4時っすよ。大丈夫かな？全部回れるかな？あ。マヌエラ。あなたはもしかして釣りをしたことがない人、ひどい言い方だな。いい機会だからあなたは釣りをやってみない？うちにあったものだが、お、もうくれんの？おー、いいっすね。今日できるかもしれないですね。魚との釣りバトルが始まります。たくさん経験を積めばあなたもうちのダーリンみたいに大物
ああ、経験を積めば、やればやるほど大きなものが釣れるかもっていうことですかね。ああ、やっぱレベルがあるのか。ちょっと全体的に早くちょっと回りたいっすね。あ、また仲良くなったと。だからちょっと一旦あれだな。今日は、全体的に、ちょっと見て、会話をやりたいな。あ、釣りしてる。やめ。見ない顔だが、そうなった、この街は初めてか。うなパンドの通い、など覚えておこう。わしはイオリと申す。これから、よろしく頼んだぞと。船の中には入れないと。あ、ここに人が。あ、蝶々いた、蝶々いた。観光客もいますと。なるほど。道具ください、道具。どうにかして観光客を呼び込めんかな。あ、くれないんすね。あ、あれ？なんか、あ、そういうこと？あ。あ、これで話をした住民かどうかっていうのがわかると。かなりいますね。で、あっと言ったのは、斧とかはこういうところに入らないのか。あ、こっちか。あ、ここに入れないといけないのか。なるほど。あ、これでできるんですね。まあとりあえず今日は話して終わりかな。エミリオさん、観光できたのか。あ、例のバイクで来たって人、うなパンって言うんだ。俺はエミリオ覚えておいてねと。話せない。街のことで分からないことがあったら私が案内しましょうか。あなたがナパンさん、ビクトルさんから小耳挟んでいる。私はあらら、普段は街の観光案内なんかしてるわ。街のことなら何でも聞いてと。船結構入ってますね。だいたい火曜日が休みと。ホテル、カフェ、海猫亭。行けるんだ。勝手に入っていいの？ああ、ちょっと待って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 。アリーナさんもいない。ここからは話せないと。ジェイソンさん。ああ、聞いてないのか。俺はジェイソンだ。こう見えてホテルのオーナーなんだ。動き始めた。あ、なんか宝箱ありますね。取れないか。なんか人いないかな。あー、けどもう6時になりそうっすね。なんかいるぞ。ハリーさん、カフェのオーナー、コーヒー飲んでてねと。飲めるの？あ、そういうことか。デイモン、またどっかでな。あ、もう閉まっ
ちゃいましたかね。花屋。花の種や家具を販売してるお店ですと。バイクで来られたんですか。私はリンと今そうおじいちゃんと花屋をやってます。よろしかったら来てくださいねと。ああ、誰だったかの、グエンさんですね。あんたがそうか。孫と二人で花屋をやっておりよ。花や種が入り用の時は行っておくれと。でもここは二人ということですね。まだまだありますね。デッサン。遺跡を見たりするのが好きでして、骨董品を探しに来ています。ホテル暮らしですけど、これからよろしくお願いしますと。これで、まだ半分も行ってないですね。お、グロリアさん。ああ、そこのあなた少し話を聞いてくれるかしら。街に来てくれた人に楽しんでもらいたくてこの博物館を建てたのですが、ご覧の通り展示しているものが少なくて困っております。以前より街の近くで見かける野生の生き物を紹介する像を作りたいと。あ、カメラを撮って撮影すれば良いと。そうするとここが栄えるんですかね。なるほど。この町にいろいろな魚がいるでしょう。水族館も作りたいのでいろいろやりたい人っすね。新しい魚が釣れたら寄贈していただけると嬉しいですと。街の近くで遥か昔の何かが手に入ることがあります。レイナはそういうものを調べるのがさっき言った人っすかね。何か珍しいものを見つけたらレイナに見せてあげてくれませんかと。オリーブミュージアム。寄贈したお宝や野生動物の写真をもとにベスが置物を作って販売してくれます。なるほど。ああ、こことかにどんどん並べていくんでしょうね。どっち行った？あ、ここにも。かなり広いなぁ。もう7時になりそうですね。ああ、多分こっちは誰もいないと信じましょう。オリーブホール。街の掲示板では街のお願いが。その隣では称号の報酬を受け取ることができますよと。これか。ああ。千枚を一個ください。持ってますね。はい。牧場生活を始めよう。ああ、これは取れるのか？ああ、そういうことか。ここ表示されてるものは取れるんですね。なるほど。さっきなんかもう一人女性がいたような気がしたんですが、どこに行ったのかしら？下に行ったのかしら？いましたね。レーナさん。都会から来たってビクトル町長から聞いたわと。美味しそうなご飯食べてますね。博物館で働いてるのと。おー、レベル上がった。
街の話上手。どんどん話していきましょうというところですね。これ何時まで行動できるかですね。で、今いるのがどこだ？あ、これ。これ見てるときも、時間動いてる？あ、違うのか。今あの、真ん中の一番下に、なんか、ピコピコ今動いてますけど、あれは5人いるっていうことか。え？今私がいるのが、あの真ん中か。真ん中の上のあの黒い建物じゃなく、この右の白の建物かな？そうすると、この上にいる後、なんか食いしん坊みたいなことを左側の二人に話せば大体話せてないな。まだまだ話さないといけないけど。で、まだ体力あるんで、ちょっとあれっすね。木を切ったりとかしたいですね。いる？なんか食いしん坊みたいなのがいるはずなんですけど。いないぞ。諦めるか。ここか？もしかして。いない。あ、もう移動してる。一瞬で移動するんだな。あ、食いしん坊さん右に行っちゃいましたね。勝手に食いしん坊って言ってるけど。おー、すごい。畳になってる。音楽もかっこいいっすね。ナパン殿であろう。そなたのことはビクトル殿より聞き及んでおるって、この、なんかこう時代がちょっとずれてるんですかね。私は同説。ユリ様が生まれてからずっとおそばに仕えておるものだと。で、この人はユリさん？屋上の建て直しを図っていると聞いた。おい。まあいいでしょ、そろそろ。とりあえずですね。まあ話はもうこのぐらいにして、この左下の4つの建物は、ちょっと今日は、やらずに、あとはこの、怖いな、こんな街の中で。斧を振り回して。怖いな、この人。あら。えい。で、あ、切り株も、ああ、こうやって切っていくんだ。えい。ちょっと見づらいな。あれ？ニワトリさん。ああ、そういうことか。じゃあ、ここ？原木。原木20までで、かつあれですね、ちょっと見づらいんで、こっからやっていこう。せいっ声がいいな。
氷のレベルが上がった。ここで25溜まったから、あとは石ころと草とハンマーかな。それと空。体力が減っていきます。すべてなくなるとその場で倒れてしまうと。はい、なんか食べれば回復できると。疲れてきたようだ。よし、これで、ん？あら、20に行かなかったな。で、あと草を。一個一個の声が違うんだ。ら。ら。レベルが上がると、あれ、草は2個ずつ取れてたっけな？なんか増えるかもしれないですね。あ、これは収穫。体力を気にしながら、30？ あ、これいけますね。よし。じゃあ修復すると。一個一個名前決めないといけないですね。よし、じゃあひよこやんにしましょう。あ、ダメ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 。ひよこやこやんになっちゃいます。ひよこ小屋にしましょう。ニワトリを飼うことができます。餌をあげたり放牧してあげることで翌日、小屋内に卵を産んでくれますと。さっきのあれ、ニワトリいたような気がしたんですけど、逃げちゃったかな。じゃあまあ、体力ないから、あとはちょっと釣りをやって、長押しで魚を上に引き上げましょう。魚が白い時にリールを巻くのが基本です。白。緑の釣りゲージがなくなると失敗です。白。ピンチのチャンス。魚が赤く怒っている間は、釣り竿のゲージが大きく減るので、近くを離しましょう。青く疲れていると引き寄せる。なるほど。けど今裏側でずっとビチャビチャ言ってますけど大丈夫かな。こうね。はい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 。おー、釣れる。あ、釣れた。イワシ39センチ。あ、釣りも体力取られるんですね。赤い時は放置する。なるほど。イワシ、急に小さくなったな。カバンいっぱい。じゃあもう、寝ますか。じゃあ、こんな感じで。まあ、回で、まあ1日とか2日とか、まあ今回は結構長くなったんで、これで終わりにしたいと思うんですけれども、まあ今後はちょっとあれですね、
まあ1日とか2日とか、もしかしたら3日4日とかっていうのを、まあ1回の動画にまとめていくかもしれないんですけれども。はい。じゃあもうあとは、一旦セーブして、このままで終わりたいと思います。また明日、あれですね。翌朝、イベントが入りそうな気がするんで。うん。では、今回はここで終わりにしたいと思います。ご視聴いただきありがとうございました。